もう一丁40枚。もう一丁40枚。合計120枚。チャララチャラ。お絵かきいっぱい。ふみやくん、初見ありがとうございます。鼻づまりがやばい。鼻づまりがやばくてね、もう鼻つばってると音と一緒で、ね、あー同じ声なの。本当に鼻水がやばいの。なんでだ？たまにね、鼻水やばくなっちゃう。口の色違いすぎ。髪型きと。はあ、鼻づまりやばい。季節の変わり目になるってお父さん言ってたんだけど、多分ハウスダストかな、他のたまになる。きちゃん、お絵かき楽しくお絵かきしようということで、何描こうかな。ドラえもんにしよう。ドラえもんめっちゃ上手なんだよ。じゃんじゃじゃん、丸描いてちょん、丸描いてちょん、丸いお花に一本線で、ドラえもんドラえもん、そろそろできた頃に丸を描く。線を二つ描いたら下に鈴、下に鈴、首はつけて完成だよ。チャララチャチャ、ドラえもん、じゃーん。これのポイントはここまでがドラえもんです。はい。ここまでがドラえもん。歌は丸描いてちょん丸描いてちょんしか知らないです。はい。次は。ミッキー描こうかな。どうしよう。ミッキーね、簡単なんです。なんかね、ドラえもんに似てるんですよ。途中まで多分ドラえもんと一緒の感覚で描けちゃうから。え、うん、ドラえもんと一緒の感覚で描けちゃう多分。え、ここまで描いたら多分そっからドラえもんになれる気、嘘、ミッキーになれる気がするの。え、やばいかも。ミク、どうし、あれあれは、なんか違う、なんだっけ。え、気持ち悪くなっちゃった。ならなかった。前なったんだよなんか前なったんだけどならなくなっちゃった。なんでだろう。え、なんか気持ち悪くなっちゃった。あれ、え、なんでこうなっちゃったんだろうあれ、なんでだろう。クレヨンしんちゃんは書いたことないからわかんないんだけど、初めて書くんだけど書いてみます。みーく、あんまりね、絵うまくないんだよね。なんか気持ち悪くなっちゃった。野原しんのすけの横顔、いや気持ち悪くなっちゃったんだけど、どうしよう。ドラえもん、ミッキー、クレヨンしんちゃんねえ、どうしよう、やばくなっちゃった。なんか、あとアンパンマンはめっちゃ得意ですよ。アンパンマンは任せてください。アンパンマンは得意です。すごく、とっても得意。本当に私のね、アンパンマンはね、バカにしちゃいけないっすよ。アンパンマン私めっちゃ上手なんで。あ、やばい、気持ち悪くなっちゃったアンパンマン気持ち悪くなっちゃったあ、もうちょっと上手に描けるの本当はね。こんなこと言いながら
丸の問題だから、もうそもそもね丸があんまりね綺麗に描けないんだけど、ほらほらほらいい感じ。まあまあこっちよりかはマシでしょうって感覚。こっちよりかはこっちの方がまだいい感じ。いやちょっとずっと書いてなかったから変な感じになっちゃった。でもリンゴとかうまいんだ。タタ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 タ。リンゴちゃんは簡単です。じゃーん、リンゴは簡単。コナン書いて。コナン？コナンか。タラタタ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 。お、めっちゃ似てんだけど。タタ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 。てててててて。しゅ。てててててて、コナンです。じゃあ。どうですか？コナン、こんな感じじゃないですか？ちょっと目いっちゃってるってなってるんだけど。目いっちゃってるけど。クレヨンしんちゃん。アンパンマン、リンゴ、ミッキー。ドラえもん、これあれの人、コナン、お、両単語、タワーありがとう、両単語、イエーイ、元佐世保の両タ、ありがとう、ありがとうミクリン、ありがとうミクリン、よし、カービィは簡単でしょう、だって。カービィをまじまじと見たことないんだけど描いてみる。あれ？やばい、これは失敗した、これは失敗した。カービィってさ、なんか足があって、足あるよねカービィって。でなんかこうなってて、なんかこうなってる感じがして、あ、いい感じかも。なんでだろう、なんでだろう、うまくできないんだけど。これカービィです。ちょっとなんか鳥みたいになっちゃった、 ひよこみたいな。無理だ。スヌーピー、あ、はい、スヌーピーはめっちゃ上手だよ。スヌーピーは中学校の頃の先生がよくスヌーピー書いてくれてて、書き方を教えてくださったんです。スヌーピーはめっちゃ得意なんですよね。これスヌーピーです。じゃん、これスヌーピー。スヌーピーは眉毛あるんですよ。スヌーピーはね眉毛あるんだよ。眉毛あるんだスヌーピー。まあ合格だって、イエーイ、レティースヌーピーうまいでしょう。あとはムーミン、ムーミンってさ、どんなやつだったっけ。ムーミンちょっとあんま思い出せ。トトロ書いて、だってトトロ、トトロ大好きなの。トトロはこんな感じの気がする。隣の初めて描くトトロ、と口あるっけトトロ。トトロ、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 トトロ。ピカチュウ描いて、だってピカピーカー、ピカピカー、ピーカー、ピカチュー、あ、ピカチュー、ピーカー、ピカピカー。
ピカピカピカチュウ、じゃじゃーん、ピカチュウです。目がキラキラしてるのがポイント。トトロの横にいるの何これですか。これはミッキーマウスです。ちょっと違うくなっちゃったけど、いい感じ。いいでしょう。ミッフィー書いて、ミッフィーいいですよ。ミッフィーは簡単です。ミッフィー、ミッフィー、ミッフィーマス。ミッフィーってヒゲあるっけ。じゃじゃん、ミッフィー、ヒゲあるっけ。ミッフィー、ケケケ降格したの。わあ、最悪じゃん。ケケケ、 What's What's ビギナーになってる。ケケケ、あーピノ、あーあー、やっちゃったね、やっちゃったよ。ドラゴンボールの悟空わかんない。悟空、髪の毛ない人、悟空って。私ミーフィー大好き。うちなってる、なってない。リカちゃんはなってないね。リカはなってないよ。ケケケだけなんで。ヒカルン初見だって。ミクちゃんか、ヒカルン大好き、大好きだよ。それはクリリンだって。クリリン、クリリン髪の毛ないんだ。クリリン、クリリリンリン、クリリリンリン、クリリリンリンリリン。サッシーの顔、サシコちゃんの顔いいですよ。しばらくさ、絵描いてない間さ、絵描いてない間さ、なんか絵がね、下手になった感じする。大丈夫かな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 。最近さ、ずっとりのちゃん書いてないからさ。りのちゃんそれでも好きだよな。なんか帽子かぶらすとこ、なんかたくましくなっちゃった。どうしてだ。いい感じだぞ。りのちゃんなんか男の人になっちゃった。どうしよう。じゃーん、なんかたくましくない。どうしたんだろうか。あれ、なんでこんなたく男の子みたいになっちゃった。どうして、なんなんだろう。でももうりのちゃんです。これなんかかっこいい。りのちゃんイケメンになっちゃった変わっちゃった。ごっつ、ごっつすぎんだって。なんでだろう。なんでだろうか。ミクもわかんない。なんでだ。筋肉めっちゃありそうだって。なんでだ。男前になっちゃった。すごく。男前りのちゃん。コメント見えてるよ。徐々、そう、徐々に出てきそうなんだけど。どうしよう。外国の俳優さんみたいね。男前になっちゃった。どうしようかな。え、だ、ミクちゃんが思うかっこいい男性描いて。かっこいい男性ミクが思う。ミクフィルターかかっちゃう性格で。どうしよう。わかった、かっこいい男性描くわ。思うかっこいい男性。分かった、真剣に書いてる今。かっこいい男性を。いい感じ、いい感じ。あ、いいいい。待って、わ、めっちゃかっこいいじゃん。最高これ。みんな楽しみにしてて。
こいい、かっこいいからのこうして、うわちゃんと全身描いてるミク、今偉い。できた。世界一のイケメンを描きました。でんでんでででんじゃーん。世界一のイケメンです。かっこいい、こういう人が好きです。ミクはミクモンモンしか大好き。かっこいいくない？かっこいいミカこういう人がタイプですね。ウイトと結婚したい。はい、うん、次何書こうかな。俺やんて、そう、短パン好きなんだ。短パン、うん、タートルネックしてる人好き。くまモンはでもまあさすがに似てないことはない。うわ、もう序盤から似てるんだけど、どうしよう。くまモン序盤から似てるよ。くまモン序盤から似てる。クマモンの口どうなってたっけ。クマモンの口どうなってたっけ。色があったらめっちゃ分かりやすいんだけどさ。こんな感じになってたっけ。こんな感じだっけ。なんか色つけたらまあ似るんじゃないかなって思う。ミクはどうですか。目がポイントで、なんか目がなんかボンってなってるから目がポイントです。なんか目が点じゃないですか。合格だって。よっしゃ。じゃあ次サザエさん。サザエさんはめっちゃ簡単な感じする。サザエさんは、やばい、どうしよう。コロコロチキチキペッパーズさんになっちゃった。コロコロチキチキペッパーズさんのあのツルツルの人になっちゃった。コロコロチキチキペッパーさんのナダルさんになっちゃった。ナダルさんになっちゃった。サザエさんです。一番上手いのやっぱりリノちゃんだと思う。このイケメンさ、こっちもすごいいいんだけど、なんかこう現実的に出てきそう。これジョジョとかサザエさんやべそうになっちゃったサザエさんやべそう、サザエさんやべそう、やばい
ミッフィーうまいよ、だって。やっとミッフィー得意です。すごいですね、なんか傑作。あ、ウルトラマン変えてみて、だって。シュワッチシュワッチシュワッチ。ウルトラマンはミークのなんかね、近所の子がウルトラマンが大好きなの、すごく年結そう仲良くってね、ちっちゃい子なんだけど、よ、可愛いんだ。車ブーンってやったりとか。え、ミークでもウルトラマンまじまじと見たことない。どうしよう、あ、やばい、ブサイクになっちゃった。え、口あるんですか、ウルトラマン。まあ、物食べるか。え、なんか、え、でもなんか十字架になってるイメージある。ここがこうなって、こうなんかね、ないないない、え、全然ウルトラマンの存在あんま分かんないんだけど。あ、耳あるよね、確か耳あった気がする。なんかこれでもわかんないな、これウルトラマン、これウルトラマンって言わないってもわかんないですよね。なんかここが十字架になってませんでしたっけ、なんかねえよ、だって。え、そうなんだ。でも人間みたいな感じは合ってるでしょ。なんか赤いよね、赤と。やっぱなんかいい感じの、うん。でもパンク系になっちゃった、なんか。そう、はーって笑ってるの、口どうなってるか分かんなくて、とりあえずこうしとけばいいかと思って、はい。秋元先生かい。秋元先生はなんか、じゃあウィキペディアで出てくるあの秋元先生をあの書きたいと思うんですけど、スペースがないってですね、入るかな、どっかに、ここら辺に書いたら入りそう。秋元先生は、秋元先生ウィキミクの想像で、じゃあ書かせていただきます。ちょっとこんな感じなって言って、あ、やばいやばい、秋元先生のメガネって四角？丸い？いや、四角だな、多分。なんか、ちょっと燃えちゃった。どうしよう、なんか変な感じになっちゃう、全然似てないな。もう一回書かせて。ちょっとなんか髪の毛が、輪郭からまず書いて、でこんな感じでしょ、こうなってて、でこんな感じでしょ、で眉毛がこんな、あ、いいじゃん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 、でこんなんで、お、いいじゃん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 、おー、できた、秋元先生。でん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 、はい、ミクが描いた秋元先生、じゃじゃん、どうでしょうか、どうでしょうか、皆さん。秋元先生でございます。こう、イエーイ、みんな
見られてますよ。イエーイ。からの、ナダルさん。まあまあ大丈夫だ。イエーイ。やった。ちょっとパーマかかってるイメージなの、秋元さんって。パーマかかってない？なんか。ディゼロのパック書いてみる。あ、パック大好き。ディゼロのパックは、目がなんかこんな可愛くって、お腹が大好きなんだ。はい。じゃじゃーん。ディゼロのパックはこんな感じ。猫ちゃんです。リラックマは昔大好きでよくぬいぐるみ集めてたの。でも今忘れちゃったんだよな。リラックマってさ、リラックマ忘れた。当分見てないから忘れた。アナゴさんもね、本当はね、どういうね顔をしてるのか分かんないんだ。塗り壁？そんなの簡単じゃん。塗り壁なんてさ、この塗り壁なんてこんなもんだよ。簡単じゃん、そんな塗り壁なんて。タラちゃんでしょ。もうタラちゃんの顔はですね、わからないんです。わからない。タラちゃんの顔はわからないんですよ。タラちゃんの声真似はできるけど、タラちゃんの顔真似まではできないんです。タラちゃんの声まではできるけど、タラちゃんの声真似までは、あ、タラちゃんの顔を描くまではできないんです。バイキンマンもわからないんです。どうしようかな。お父さん描いてみて。パパ？マスラトゥーニ。さよならバイバイ。俺はこいつと旅に出る。パパ。うわ、めっちゃ似てるんだけど、どうしよう。パパにしか見えんくなってきた。うわ、パパやんこれ。パパやんこれ。パパに似すぎ問題。これミクのパパ。ミクのパパです。パパ。似てる。顔がなんかちょっと似てる。はい。ドナルドダックは分かんないですね。うん、何持ってるのって。ソフトクリーム。ソフトクリーム。でもなんかピーにしか見えないって言われます。私の描くソフトクリームって。そう、なんでなんだろう。結構なんか上手に描いてるつもりなのに、なんかメンバーとかからよく、え、これピーじゃんって言われるんだよね。なんでなんだろう。でも綺麗なソフトクリームですよね。ソフトクリーム描くのってめっちゃむずいですね。なんでなんだろうか、わかんないけど。そう、これ白いです。茶色はバナナじゃない、チョコレート。真っ黒クロスケお願いします。簡単。ありがとう。真っ黒クロスケは簡単だよ。真っ黒クロスケは簡単だよ。私の真っ黒クロスケ、これ。真っ黒クロスケ、はいです。いいですよね。てな感じで、ミッキーは描いてよ、もう。ほら。これ。ここ授業に出るから、これ。いい感じ。目玉のおやじ大好き。大得意なんだけど、目玉のおやじ。大得意ですよ。目玉のおやじが多分この世で一番うまいのかもしれない。
ほら目玉のおやじ超うまい。目玉のおやじはこれです。おい来たろ来たろ、おい来たろ、妖怪が妖怪がこの近くにおるんじゃ。おいおい来たろ、妖怪を倒してくれんかの。はあ、サザエさんに乗っけるな。だって確かにごめんなさい、サザエさん迷惑かけて。うん、次。目は丸かったような。あ、本当？あ、じゃあこういう感じか。あ、これだこれ。目玉の親父。これだ。これで周りが赤いんでしょ？目玉の親父って。これだこれ。なんかブラックホールみたいになっちゃったけど。目玉でさ、まぶたないんだっけ、確か。確かね。サザエさん、マルコ、マルコは、ちびマルコだっけと重いかもしれません。すいませんね、したら。続いて、何にしようかな。ハム、ほう。ハム太郎。よし、じゃあ、ここら辺で終わりにしよう、お絵かきタイムは。ハム太郎は、好きなのはひまわりの種でで。なんかリスになっちゃったんだけど、なんとなく、なんとなくこんなポムポムプリンお願いします。あー、ポムポ、あ、ポムポムプリンですね。かしこ、え、なんで、かしこまりました。ポムポムプリンは、え、やばい、あれ、え、もうこれあれじゃん、完全にあのハリーポッターの緑のやつじゃん、これ完全にね、あれだよね、これハリーポッターの緑のやつ出てくる形してないもん、これハリーポッターの緑やん、これ。わ、どうしよう、ポムポムプリンでしょ、からどうやって可愛く描こう。ハリーポッターの緑のやつ、緑のハリやつにしか見えなくなっちゃった、どうしよう、え、どうしよう、これは、これ緑のやつになっちゃった、これ違うよ、これ緑のやつだからね。ポムポムプリンができなくなっちゃったんだけど、どうすればいいんですか。ポムポムプリン、ポムポムプリンができなくなっちゃった、どうしよう、ポムポムプリンもう一回、え、プリン乗ってるっけ、なんかプリンが多分乗っていて、乗ってて、え、ポムポムプリンが分かんない、どうしよう、え、ここ、こうなってる、もしかして、できない、失敗しちゃった、ポムポムプリンが分かんないよ、どうしよう、助けて、できない、ポムポムプリンでき、なんかでもみ、ちっちゃい頃からミクの格言はみんな心がないって言われました。心あるよ、心ここにあらずって言われてたんだ。うん、救えなかった感がすごい、どうしよう、なんかすごい心開いてって、心開けてってならなきゃいけないのにさ、なんかダメだ、どうしよう。でも人はうまいかも、だってナダルさんこんなにうまく描ける人いるね。やっべーぞ、まさかのお絵かきはナダルさんの優勝でした。じゃんじゃんじゃじゃん、ナダルさんの優勝だ。
やっぱナダルさんとサシコジョースターが飛び抜けてやばいな、だって。じゃあ、1から説明いたしたいと思います。じゃーん！まずこれは、クレヨンしんちゃん。そして、これは、コナン。これは、カービィ。書こうと思って失敗したやつかも。これはミッキーマウス。これは、隣のトトロで。これはリンゴ。これは、これなんだっけ？これは、アンパンマン。これは、スヌーピーで。これ、カービィ、完成。これ、ミスったから。こっち、カービィで。これ、アンパンマン、また書いたの。これ、ちょっと失敗したから。そうそう。で、これも、スヌーピーで。これは、ピカチュウだ、多分。これピカチュウです。これピカチュウ。これはピカチュウでした。です。こんな感じです。続いて第2弾を説明したいと思います。第2弾こちらです。これは秋元康先生です。これはミッフィーで、これはくまモンです。これはウルトラマン。これは私のタイプなイケメンを描いてって言われたので、全国民が理想とする、私が理想とするイケメンです。イケメン、これが世で言うイケメンですよ。皆さん見てください。これが世で言うイケメンです。はい、イケメンですね。これはかっこいいです。こんなかっこいい人いないって言ってくる、イケメン。で、これはさしこちゃんです。ちょっとジョナサン・ジョースター味が強み味なんですけれども、リノちゃんです。そしてこれは目玉の親父で、これはサザエさんです。サザエさんですって言いたいんですけど、サザエさん描こうと思ったら顔がナダルさんになっちゃいましたやっべーぞー。はい、第2弾はこちらです。じゃじゃん。 MVP はサザエさんになりきれなかったナダルさんと、ジョナサン・ジョースター味の強いサシコちゃんです。続いて第3弾を説明したいと思います。第3弾はこちらです。これはうちのパパです。あ、これは秋元康先生なんですけど、さっきのはちょっと失敗系なので、こっちが本物の康さんです。これは真っ黒クロスケで、これはリゼロに出てくる猫です。パックです。これはとっとこハム太郎です。これはソフトクリームです。これもソフトクリームで、これ塗り壁で、これが書き方は多分正しいと思われる目玉の親父です。はい、こちら第3弾以上です。そして第4弾がこちらです。これはポムポムプリンになりきれなかったハリーポッターで出てくる緑のやつです。これはポムポムプリンを描いたつもりなんですけれども、ポムポムプリンがよくわかんなくて、なんか変なやつになりました。ちなみにこのポムポムプリンの上に乗ってるのはプリンです。はい、あ、これはトビーっていうらしいです。これはポムポムプリンなんですけど、ちょっと心なき、心ここにあらずですね。はい、ということでこんな感じになりました。ということで、こちら4名様にプレゼントしたいと思います。イエーイ、なんちゃって。はい、ということで、それチーバくんや、だってこれチーバくんっていうの、でマジかで、そんな感じ。あら、みんないらないって。続いて最後、うん、絵心ある あるね、だってありがとう。最後何か書こうと思います。何がいいでしょうか。最後の一匹クリーブ、ミクの顔、ミク自身。じゃあミクの顔とクリステブ書きたいと思います。
っとね、見て書くのはめっちゃ得意なの、ミク。見て書くのは得意なんです。どこが違うんだろう。二重。お、いいかも。あ、良くないか。耳。色かな？色の問題かな？普通に。で、クリストイブですよね。やばくない？まあ、いっか。せーの。じゃじゃん。散歩中のミク。じゃーん。似てますか？クリストイブです。じゃじゃん。どうですかね。似てますかね。はい。ミクを見て描きました。でもな、似てるんですよ。こうかなるんですよ。ほら、唇の形も鼻も似てって、ちょっと鼻の穴見えてるのも似てる。鼻の穴見えてる。で、涙袋もそれ通り描いたし、目もちゃんとそれ通り描いたんですよ。なんか目頭とかなんかそういう感じで、眉毛もちゃんと描いたんだけど、なんでだろう。なんかはぁ、はい、こちらもなんか違うんだけど、なんかできちゃいました。お絵かきタイムは終了したいと思うんだ。じゃーん、じゃじゃーん。夢をなぜ見るのでしょう、覚めてしまうのにねえ。はい、53分なのでランキング読みたいと思います。13位は柳さん、12位は長地ハーレムさん、11位はハセちゃん、10位バスキツタイトモモ、9位はシロウさん、8位は銀一のケンさん、7位はただのメガネさん、6位は三則くん、5位はピケトロピンク、4位はヒロポンポン、3位はリューチェルチェルビーム、2位はラブミクリン、1位はリョウタンゴさん、ありがとうございます。今日はお絵かきしてきました。残り資産120枚、たくさんお絵描きしておうち時間楽しもうと思います。14位ホリちゃん残念、みんなおやすみくりーん、バイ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 。